7月も折り返しだにゃ。今週のにゃんこ運勢を占っちゃうよ。動画の中にはラッキーワードが隠れてるから、ぜひコメントで答え合わせしてにゃ。第3陽子座のあなた、今週は内月が運を呼ぶにゃ。ゆったりした時間を大切にしてみてにゃ。相性がいいのはヤギ座だにゃ。第2天秤座のあなた、人とのコミュニケーションが幸運のヒントにゃ。バランス感覚を生かしてにゃ。相性がいいのは双子座だにゃ。第1位は蟹座のあなた、今週の運1は蟹座だにゃ。優しさと思いやりが運気をぐんとアップ。相性バッチリなのは魚座だにゃ。ちなみに第12位は水亀座のあなた、今週はちょっと慎重モードが吉にゃ。焦らず深呼吸してみてにゃ。マイペースを大事ににゃ。ラッキーワード、みんな見つけられたかにゃ。コメントでぜひ教えてほしいにゃ。今週もハッピーに1週間を過ごしてにゃ。チャンネル登録をにゃーしゃす。